はい、なんかやらい上向いてるな。あ、やべ、テカってる、テカってる。あれですかね、あの温泉ばっかり入るからかな。今日はそう、さっきあの道の駅の、石北峠っていう、この前札幌の一福さんで見つけた、神を探しに来たのですが、もう売り切れてました。これですね、世界平和だけ残ってまして、で多分売れ残ったんですかね、なんか値段がちょっと安かったんですよ、ね、あとはマネルム、これなんでしょうね、これはアルパカですかね、マネルンというマネルンというあのね、これ喋ったやつをオウム返しで返してくるという、一時期流行ったんですけど、マネルンです。こんにちは、こんにちは、こんにちは。これを買ってまいりました、なんかこれも多分売れ残ってたな、なんか、まあ機械がどれぐらいの値段するのか分かりませんけど、うるさいな、なんか一時期でこれ道の駅でちょっと流行ってたんですけど、もっと大きいサイズです。これは手乗りサイズで、こんにちは、こんにちは、マネルンが参加してくれました。マネルン、ブサイクやな。マネルンです、マネルンです、マネルンです、こんにちは、こんにちは。今日はね、うるさいな、今日は週末なんで、あの道の駅でちょっとゆっくりしようと思ったんですけど、混むんですよ土日はね。だからあえて、道の駅から少し、まあほんますぐそこにあるんですけども、離れたとこに、路肩にパーキングがあったので、そこからそこにで休憩しております。こんにちは、あれ、こんにちは、こんにちは。車も多いですね、やっぱ週末になると今トラックの音を真似しましたけど、あ、危ねえ、今日から、ライブの後半が始まります、今僕がいるのはくっちゃんっていうところですね。あ、まだくっちゃんに入ってないのかな。あと18キロで、くっちゃんの町に入ります。で今日が、くっちゃん、オリジンというお店です。オリジン、はい、という店。明日は肝別の雪月花楼。はい、そうです、正解です、雪月花楼。明後日は白老の知恵の輪で、その次ですよ、火曜日になりますか、土日月火曜日が、また白老の山小屋ぽいの、はい、それで、山小屋ぽいの午後2時です。山小屋ぽいのの次が、伊達喫茶パル、はい、で
月火水木曜、木曜日が、函館の焼肉梁山泊、はい、これで、残りの北海道が終了いたします。それから本州に入ります。本州に入ります。そんな感じです。そんな感じです。そう言わんのやな。あ、車の窓にカメムシ遊んでいた。まあ自然の多いところですね。山の中？なんかね、すごい山が見えてるんですけど。何山でしょうかね。ちょっと見ますかね。ね。見えてるかな、山が。あります。下には川がある。もう自然豊かなところです。こんな時間にね、YouTube やっても誰も見ていないのですが。マネルンです。マネルンです。バイクの音を拾ってしまいましたね。天気ですよ、北海道は。話しか映ってへんけど、なかなかね、このすぐ下に川が流れてるんですよ。から釣りをして、何が釣れるんだろう。ねえ、なんか多分みんなね、道の駅に行ったら混んですぐ出てくるんだと思います。この先、あ、そうね、この先散歩できるようなとこあるんですけども、ちょっとね、この先もね、ちょっと工事中のところなんで、あんまり車、駐車場がね、広くなかったと思うので、僕はここで待機しております。よいしょ。ちょっとね、マネールンの紹介がてら。マネールンの紹介がてら、なんかタイミングおかしいな。ちょっと昼間、いつもね、真っ暗な中でね、やるんで、ちょっと明るいところでやってみました。テカテカやな。こんな感じです。それではまた。ゲーン。